今回は、CRU1、またまたですね、こちらの機械の方が、故障ということで、どんな現象だったかというのをおさらいすると、以前開封をした時に、再生、普通にできまして、問題なく使えていたんですが、最後の最後の方で、ブーンっていう音がしだして、エラーになって、もう再生しなくなったと。そういう症状の、根本になるんですが、なぜブーンとなるかと言いますと、こちら CD、こうあると、この軸が、軸がブレて、ブーンという音とともに再生が、認識できなくなったと。いうことで、こちらの軸をこう押さえて、回すことで、そういった、症状がなくなるというのも過去にありましたので、その症状をなくすために軸をこうぐっとこう固定さすと、いうところをやって解消できないかっていうのをちょっと見ていきたいなと思います。はい。それではこちらの方ですね、開閉の儀をしまして、修理の方をしていきたいと思います。それでは、開閉の儀。開閉の儀。それでは電源オン。オープン。このちょっとオープンが遅いのもね、なんか気になるんですね。すごい遅いんです、オープンが。今、DVD の、デッキとかも、実際開閉したら1分ぐらいかかるとか結構ありますので、それに比べたらマシかなとは思うんですけど、開閉に結構時間かかるというちょっと問題があります。はい。今、ブーンって、これ聞こえますかね？ブーン、カタ。ブーン、カタと。こういう音がしています。はい。それで、最初再生できてたのに、途中から、もうこれがエラーになって、このエラーになって、全然再生しないと。そういう現象が今発生していますので、おそらく、軸を直すことで、これが止んでくれるんじゃないかなと思いますので、一旦開けて、その辺をちょっと見ていきたいなと思います。こちら、開けていきます。こちらの方は二つネジを開けることで、もうこの天板が開いてしまうと、いいですね。シンプルで。パカッと開けたらもうこれが天板どけれると。まずこの辺がすごいいいなと思います。これをちょっと見ていただいたらわかるかなと。どんな現象なのか見ていきたいと思います。一旦電源を入れます。おーん。それで CD を再生しますね。CD リーディングって今出ていますので、こんな感じですね。あれ？読んだ。見たら読むな。おかしいな。さっき、開けたら読みますね。どうしようもない。あ、今来ました。ブーン。来ました、来ました。このブーンなんですよ。すごい勢いで回るんですけど。で、ここで指で押してやる。あ、でももう、ひとたびになると、復旧しないと。復旧しないですね。そうしましたら、暴走してますね。CD。じゃあ、これで一回止めて、ここを、押さえながらやると、おそらく読むんじゃないかなと。あ、読みますね。で、再生。いけてる。はい、問題なく読んでますね。なので、一旦ですね、こちらの、この鉄板は中心部を押し付ける効果があるんですけど、この鉄板がもう上に沿ってしまってるということで、この中心部を押す力が失ってると。ここさらに鉄板をぐっとこう前に押し付けることでちょっと曲げてやろうかなと思います。そうすることでここの中心を押さえる力をもうちょっと増すと。それからこちらの回るこの回転体、これもちょっと油を塗って綺麗にしてやって回転がスムーズになるようにしていきたいと思います。
この状態で取っていきます。え、これですね。まずこれをちょっと綺麗にしてやるのと、ここにグッとこの突起、ここにグッと鉄板を押し付けるんで、この突起をちょっと油を塗ったりしながらスムーズに回るようにしていきたいと思います。そしてここの鉄板ですね、これが上に沿ってるんですよ。だからこれも今こうやってグッとグッと力を加えて、で下に鉄板が逆に向くような感じで押し付けてやることで鉄板の押す力が増えるんで、それをちょっとやっとこうかなと思います。これで一旦この回転体をまず掃除していくというところですね。で油には油で掃除する感じになります。ティッシュで一旦よく拭いて油をつけて、で全体的に、まあ、馴染むようにしておくと、でこれを取り付けると、はい、こういう感じです。そしてこれをまず今ちょっと押さえるだけなんですけど、これでどうか見ていきます。まあここから再生で暴走するかですね。まあ暴走しなければこれで OK なんですが、まあ再生をしながらもこちらですね、暴走することがあるので暴走には要注意ですね。まあ絶えずちょっと様子を見ながらどうするか、うん、これまた微妙なところで、これで直して、実際また3日後4日後使ったら同じような現象になることがあるんですね。やはり蓋を閉めるとまた戻るというような現象がありまして、まあ私自身これはもう何回もこの鉄板をこのシャーシを閉じてもテストするようにしてるんですね。っていうのはもう閉じると何かが問題が起きるというのが過去の、まあ、現象でして、まあ、それをちょっと問題解決するのに、まあ、何回も何回もやって潰すと、まあ、テストっていうのはやっぱり重要ですね、うん、あ、来た、聞きました、暴走です。はい、やはり暴走しますね。こうなるとどうしようかな。やはり鉄板にこのこれをここに当てがったろうかなと、こういうふうに思います。でそのためのちょっと鉄板も買ってきまして、それをちょっとつけたろうかな。ここにこう置いて、そしてここを押さえるというようなことをしていこうかなと思います。ちょっとこの鉄板が短いので微妙なんですが、ここかな、ここか、うん、かどこがいいかな。いったら長さ足りひんのか、長さ足りひんな、もうちょっと長いやつがいいのか。こちら必殺ボックス、こちらの方から対応するネジを探していきます。ないかな、いや、ないかも。これいけるかな、ちょっとぶっといけるなこれ。あ、でもこれ、あ、でもこれなんかめんどくさいな、六角。これでいこうか、はいはいはい、これいけそうなんですが、ちょっと高さが高すぎるか。これ行くか、うん、これ行こうか、これいける、うん、けどあかん、これが全然入らへん、あかんな、やっぱこれか、これでなんとか、やっぱこうですね、あ、まあやっぱこう押さえるか、こう行きますわ、うん、こう行ってこれでこうやって押さえるかですね、はい。ただちょっとここ弱いな、なんかちょっと鉄板で
あのグラグラしないようにかましたいんですが、この板をちょっと流用しようかなと思うんですが、あ、そうか、先に納豆を入れてですね、これと同じように納豆を先っちょにつけると、うん、木工用ボンドで止めていきます。あ、これだけでもいいような気しますね。はい、とこういう風な感じで止めていきます。まずここと2箇所こういう接点を作って、そしてこれでまあ様子見と、でこの状態で重しで押さえようかなと思います。で重しはどこやったかな、はい、このちょっと重たいこの鉄のフックみたいなやつ、これをしていくか見てみます。スキップ中にもう暴走したりするので、うん、今こうやって先ほどはこのスキップをしたらブーンって言うたんですけど、今もう全然言わなくなったと。おそらくちゃんと重心を噛んでるということで、今あの問題なく動いてるんだと思います。まあ、この状態で1日ちょっと寝かせようかなと思います。で寝かした上でまた明日取り出して、ちゃんと動くかどうか、これを取って見てみます。はい、それではですね、こちらボンドが固まったか見ていきたいと思います。はい、こんな感じですね。はい、きっちりカッチカチに固まっていますね。まあ、この状態で一旦動かしてみたいと思います。でこれでスキップした時に暴走しないかどうか見て、まあこれで暴走しなければもう OK かなと思います。はい、再生。はい、再生はできてると。で2曲目3曲目4曲目3、2、1、うん、はい、まああのとりあえず一旦あの暴走はせず、あの解消できたかなと思います。とはいえ、まあ、こんなあの突貫でこう作った感じになっているので、ちょっとあの見かけ上情けないっていうのはありますが、まあまあ個人的に使うのであればまあ問題ないかなと思います。こちらの方をセッティングして、で最後ですね、こちらは全部あの一旦閉じまして、で1週間ぐらいはちょっと様子見ていこうかなと思います。はい、まあ台所に置いて、まあ奥さんの方に再生してもらうと、まあ料理を作りながら再生ということで、まあ1週間ちょっとテストしていきたいと思います。まあとりあえずは動いたということで、まあよしにしたいと思います。はい、それではこちら、蓋を閉じまして、これにて、終了ということで終わりたいと思います。本日の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。